大きくなったの人のこと言えないか参加者の皆さん、プラカードをお配りします。よろしくお願いします。始まってないのに胸が腕章腕章、はい、スーツとは思わず、ありがとうございます。あ、久しぶりです。白くなってるじゃん。何か手出せば。ありがとう。白くなってる。あれですよ、すいません。やめた方がいいと思います。俺は強っ。
します。ご協力お願いします。はい、普段から私普通に持ってますから、これとこれだから、参院選までは行きなきゃね。死ぬ死ぬ言ってんのほど死なにかな。昨日現場で ね高齢者労働証明書出してくれ。労働証明書、高齢者労働証明書、60歳から労働証明書、お願いします。失礼だ、やってんだよ。あ、ありがとうございます。止まってます。あ、もう一回、大体最後、病院、たまたま病院抜け出してきたの。どうも、岡村です。あ、はい、どうも。あ、あれ今日はどうぞ。とんでもないですね。あ、事務局長。ご立派なものです。デモ参加者の方でプラカードない方いらっしゃいますか？カクサクと。
あ、痛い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 独立じゃそこが男として大事なところ相当が痩せ我慢が男の基本ですよ。つらいですね。わかんない。何を喋るか決まってるんですか。熱作ったら変な。マミネ。マミナ。日本のリメイクなくて。マミさんが日本の。あ、持つ人。持つ人。あ、日本の。あ、すごいびっくりしました。ありがとうございます。あれ、カメラの。あ、神さん。まあ、どうですか。二人分ください。もう一枚ください。あ、ごめんなさい。しかもね、日本料理やってるのは朝鮮中国人が多いですよ。コーラーさん。で、横を横なんですよ。はい、よろしくお願いします。じゃあ、疲れちゃったりちょっと。はい、やるでしょ。大丈夫です。賢いよ、汚いです。いえいえ、ゆっくり、ゆっくりだよ。セクランブルか、白トルクとかはいらないって熱狂教習を許さないぞ嘘をそうやめろ。あー、暑いっすね。夏は誇り高い。一番下が NHK のゆっくりやるわけでいいからゆっくりやるくるなーみたいなくるなよろしくお願いしますこれマジっすかそれどなたかちょっとあれした方がいいスピーカー持ってますんでこれ持たない方がいい横断幕の人今3であ、じゃあ固めてくれる。あ、じゃあもうこの直線とこにちょっと固めてくれる。車に、はい、これもう大丈夫だろうかな。ずっとではないですけど、ベトリンとのは2年間ですね。あとはもう行ったり来たりを。もうなんかまあいいんですかね。分かんないですけど。結局これ何もこれはなんかあるみたいな。思い出大丈夫です。再び正常が不安定なボタンにいろんなことができるようになります。前回と同じ並ばせ方は前回と同じとか言ってるんじゃなくてどういう感じになるの？何人ですか？3人え3人何3人横3人ってことですか？あ、うん、3-3でこうずらっと並ばしてはい支部長どこ行っちゃったの？支部長、支部長集合してください。支部長。はい、あれ、コーラさん。コーラさんもちょっと集合してください。お疲れ様です。ゆっくり、ゆっくりやりましょうよ。頭が。あれ支部長ってヒーローちゃん以外はここにだよね。はい、そうです。じゃあ高橋さん、はい、2段目のペースメーカーやって。はい、あ、わかりました。あの一番落とし目した方に合わせてその人辛くないの。じゃあ先導じゃあ佐川さんと佐藤さんが2段目のぐるぐる回って国旗出してるやついねえかとか気分悪い人いねえかとか斉藤さんと泉君が1段目でぐるぐる回って
お金を払ってないと砂嵐になっちゃって見えないという、
そういうものであります、番組内容どんなにひどくても、受信料がどんなに高くても、スクランブル放送にしてくれれば別にいいんですよ。嫌なら契約しないだけですから。私ご存知の方も多いかと思いますけれども、ちょっと肺がんになってしまいまして、半年ばかし寝たきり生活をしておりまして、今日は体力がゼロに近い状態で疲れてしまうんですけれども、まあまあ、いつ人間いつ何もできなくなるか誰にも分かりません。ただ自分が何もできなくなった時にですね、 NHK が今のまま元気いっぱいで夜中にやってきて居座ったり、日本の製品は宣伝しないのにサムスンだのファーウェイのスマホは喜んで宣伝すると、そういうことをやっていたら後の世で、あの頃のおっさんたちは一体何をやっていたのかと怒られると思います。体が動くうちに、声が出るうちに、なんかしないといけないですよね。今日はそういうわけでスクランブル要求デモをしますけれども、実はスクランブルにすると NHK は消滅いたします。っていうのは、スクランブルにすると売り上げが半分以下になると予想されているからであります。今すぐには倒せないかもしれませんけれども、おっさんたちの力をですね、集めてなるべく弱らせたいと思います。2割ぐらいのお嬢様方、8割ぐらいのおっさんの皆様、今日は誠にありがとうございます。今この公園は加齢臭がすごいことになっていると思います。コールの後にですね、例えばですけど、許さないぞって言ったら、普通は許さないぞって続けるんですけれども、メガホンで聞くと聞き取れませんので、皆さんはおーでいいですんで声出して、ください。クールなって言ってもおーでお願いします。許さないぞもおーでお願いします。では一回練習しますんで、皆さんおーと元気よく言ってください。 NHK はスクランブル放送にしろー、ネット聴取を許さないぞー。はい、ありがとうございます。デモの最中ですね、こう手を挙げてくれる方多いんですけれども、多分ですけれども、明日は大丈夫なんですよ。で、明後日し明後日ぐらいになると手上がんなくなってきたりもしますんで、こうやっていただけるのは嬉しいんですけれども、ほどほどで構いません。あとですね、プラカードをお渡しいたしましたけれども、回収はいたしませんので持ち帰ってください。間違っても公園に捨ててったりはなさらないようにお願いいたします。あとですね、誠に残念ながら日の丸旭日旗掲げたいところではありましょうけれども、今日は、全ての国の国旗、今ですと自節柄ですね、ウクライナであるとかチベットであるとか
ウイグルの国旗掲げたいところではありましょうけれども、デモの趣旨と関係ない国旗は全てご遠慮いただくことにいたしました。ご理解ください。気分が悪くなった方は腕章をつけたスタッフがこうぐるぐる回っておりますのでご遠慮なくお申し出ください。それではですね、列を作るんですけれども、こちらに3列ずつ6列ずつにですね、お並びいただいてスタッフの指示に従って列を作ってください。じゃあよろしくお願いいたします。お願いします。3列です。大丈夫ですか？第2グループです。
はいはい、うん、うん、わかんない、どうしたの、なんか忘れたもう一社会的生態って言ってましたけど、どうしたの、8本の車があるんじゃないか、誰の持ち物、え、先生の先生の、あ、違う、あ、わからない、わかんない、何も聞いてないし、はい、ネクストショーキーを許せないぞ、 NHK の方に許せるんだ。
やめろー！
はい、事務更新通過します。事務更新通過します。腕章、はい、返すの忘れてたら持ってくるんです。わかりました。Thank you.
ですね。ワンコイン、ワンライダー。
疲れ様です。誠にありがとうございました。無事に事故なく怪我なく終えることができました。梶谷さんは NHK にこういうデモあるから取材に来いよとすごく怒鳴ってくれましたが、やっぱり来ませんでしたよね。明日来なかったねって電話するよ。いや、俺もこのデモ出たけど NHK は嫌がらなかったとあちこちで書き込んでいただけるととても嬉しいであります。NHK や他のテレビ局が取材に来るまでこのデモを続けたいと思います。真夏になる前にもう一回ぐらいこういうのをやりたいんですけれども、みんな来てくれるかな。昭和なベタな誠にありがとうございます。それでは皆様、ゴミはお持ち帰りくださいまして、事故なくお帰りください。帰るまでが遠足です。今日はどうもありがとうございました。はい、1、2、3
息やらないですか。無理しないから。食べちゃダメですよ。はい。またよろしくです。来てくれるかな。